開けた瞬間にもう毛が逆立っちゃって。それはもう人形に向けて吠えるってことですか。人形に向けて。おお。よいしょ。どうも、オカルトコレクター田中俊です。どうも、元火葬場職員の下田花尾です。はい、来ましたよ、田中さん。どこ？ちょっとね、あんま知らん駅、あんま知らんねんけど、ここの駅でね、ちょっとある方と待ち合わせしてるんですよ。はい、で、その方のもとに、どうやらその心霊写真とか、あと、まあ、呪われた人形で、今回は、今日はね、それを、それはいる？いる？それはいる。いや、別にあげるとは言ってないやんか。あ、そうなん？あの、それを、もらいに行こうっていう。もらいに行くね。だからそれをちょっと今日待ち合わせしてるんで。はい。じゃあちょっと呼んでください。ちょっと。じゃあ誠司さん。はい、よろしくお願いします。お願いします。あ、そうです。あのここご存知ないですか。この駅初めて降りました。あの飲食する人はあのここで成功したらどこでも成功するって言って。え、ちなみにここはあのしゃぶしゃぶ温野菜の1号店です。あれのあれが1号店です。へぇ、うん、僕ら最近東京来たんで。あ、そうなんや。そうまだ1年、2年とかやもんね。へぇ、あ、そう、まあ、この辺だからいいですよ。じゃあやったやん、飲食で。あれいやもう、どんだけまずい、まずくてもいけるとこでやりたいもんね。それやったら。あ、そうちょっと誠司さん、呪物をはいちょっともらえるかもしれない。もらえるかもって、もう預ける気満々らしいですよ。マジで怖いんですって、なんかあの犬が吠えまくったり、あのその呪物に対してだけ。なるほど。誠司さんは、はい、その例えば呪物って言われてうわってなるタイプですか、それとも別にみたいな。いや全然その別にというか、あの、はい、もし髪の毛とか伸びてくれたら面白いなとか。おあれとか行きました。あの島根県 の、 あの今年はあの神有月のやつ、あの砂を集めにとか。ああそういうのは割と好きで結構行ってるじゃないですか。そういうのは行くんですけど、あの和歌山の人形も行きましたよ。あ、淡島、うん、あの人形ね、お供えしてあるとこ。あ、本当ですか。でも全然髪の毛伸びてるやついてへんかった。あ、本当に、うん、やっぱ捨てるのも嫌なんやろ。いや、そうそう、捨てるのがむずいんですよ。そういうやつ、怖いね、そういうの、うん、でも捨てるで思い出したけど、あの、うん、昔はあの先輩であの、はい、ピノッキオの清水さんでもう亡くなられたんですけど、はいはい、あのおられて、うん、どんと焼きの時にお寺の、はい、どんと焼きの時にあのこれも縁起悪いからあの一緒に燃やしてくれ言うて、うん、あの十字架のペンダントを投げ入れようとしてどうやら怒られとったっていうのロザリオわかんのや。やっぱロザリオわかんのじゃん。やばいじゃん。ウーバー呪物って書いてる。ウーバー呪物どこにでも、どこにでも届けられたら具合悪いよ。これどこに届けんのこれ。え、注文今日もゼロでしょ。注文ゼロやろな。じゃああれも欲しないもんね。もうじゃあもう行きましょう。行きましょう。行きましょう。ここですよ。あ、すごい綺麗なお家だよ。はい、こちらの、ここにね、そんなものがあるとは思えないんですけど。いや、そうですね。あ、すみません、千原です。呪物をお預かりに来ました、はい、でもほんまに呪物かどうかは見てへんことなの。いやまあそう、そりゃそうです。分からへんの。ご本人が呪物や言うてはるだけで。だからあと、曰くも聞きたいね、うんうん、何があるのかとか、うんうん、あ、すみません、よろしくお願いします。こんにちは、はじめまして。だから、あ、いいです、いいです。ありがとうございます。申し訳ない。木箱がこうありますけど、こういうのやっぱたくさん集めてあるんですか。大丈夫かな、元か。ちょっとこれ、あ、そういうの仕事の関連でそれを全然入っていい。あ、なるほど、なるほど。あ、そうか、そうか、メールに書きました。あ、いい、大丈夫、大丈夫、大丈夫ですよ。すみません、お邪魔します。ちょっとお話聞かせてもらいましょう。はい、ここで開けるの嫌ですか。いや、嫌ですか。いや、そうですよね。あ、いや、そうですね。やっぱりあるんやって。本当にあの、開けた瞬間に犬がものすごい声出して書いてありましたね、開けた瞬間にもう毛が逆立っちゃって。それはもう人形に向けて吠えるってことですか。人形に向けて。おお、バイバイしようと思ったんですけど、はい、ちょっと悪くなっちゃって。ああ、うん、そういう美術商とかしてはるので、うん、古いものとかも見慣れてる犬ですよね。そうですよね。犬の中でははっきり言って一番骨董品見てる犬と言っても過言ではない。そうですね。骨董犬ですよね。骨董犬、ね、数は見てるやろから。骨董犬って、ね、そもそもどの経緯で入ってきたものですか。まあこれ
僕がちょっとまあ地元なんでインターネットオークションを見ることが結構多いんですよね。でこのお腹の中に着物のこの真ん中の部分にですね、作家の名前が必ず書いてあるんですよ。その作家次第で値段がこう左右されるのを、まあインターネット上だとそれが分かんないですよね、分かんない状態になってたんで、まあ、ある程度の古さもあるし、ちょっと手に入れてみようかなと思って京都から送られてきたものなんですけど、その開けた瞬間にもう今までにないぐらい増えだして、初めてですね、そんなこと。魚だってのあのミニチュアダックスフントの長い毛が恐怖感じてますよ、やばいやつや、これあかんやつや、もだよな、顔が顔出るまでも確認とかしてもらえないということで、はい、ちょっとまた別のところで開きましょう、ね、これは、はいはい、じゃあすいません、どうもお邪魔しました、ありがとうございました、ありがとうございました、お預かりしますじゃない、はい、いただきます、はいはい、で、もしまた今後なんかこういうもんあったらすぐ誠司さんに連絡してもらえたら、あうちのチャンネルに連絡してもらえたら、誠司君、あ、わかりました、もしこっちに持ってるその人形とかいろいろ見て、引き取りたいとかがあればまた、そうですね、つなぎますんで、悪いことは一切起きない、多分起きてると思いますけど、この二人は何も感じないんで、無視したらいけるんですよ、殺人事件があったベッドとかも持ってるんですよ、変わった人でも無視したらいけます、変わった人なんです、いやこれはちょっと、ね、開けれないよね、ここではその新宿の、はい、そこ行って開けよう、うん、ちょっとそうしましょう、どうするこの後も電車で行くけど、電車の中トラブル起きへんかな、いやまあもうだから歩いて帰ってる、なんで、何分かかる、何分かかる、何時間、いやいや収録するんやろ、いやもうみんなの安全は待ってられへんから、いやもう待ってられないなるほど、早めに歩いて、いやいや早めに歩いて、今日もだいぶかかりますよねじゃあとりあえずでも、うん、その新宿のスタジオ行って、うん、物をぜひ見たいんで、はい、いいですか、結果とか17年前初めて見た時と17年経ってちょっと表情が違うとか、あ確かにそう、撮影して送りますけど、いや大丈夫ですよ僕は顔変わってたらどうしよう、ほんまに嫌なんですね、マジで見たない、マジで嫌なんですね、でも顔が変わってるって言ったってそれは17年前の記憶やから、そうそうそう、あそうですね、すり替わってる、人間だと17年ってすり替わりませんか、うん、これやった時も怖かったでしょ、包むのも、そうですね、まあ手元に置いておかないといけないんで、今まで他に なかったんですよ、そういう美術品集めて、やっぱ古いもんじゃないですか、うん、お医者さんの家に行くと本当の頭蓋骨とか、子供のシャレコベとか出てきますけど、はい、もう別にそう犬が反応するってことは一回もなかったですね、特別なんやろな、そうなんですよ、ね、動物ってね、なんか感じ取るのにちょっと人間より鋭い、うんうんうん、まあ、ワンちゃんも猫ちゃんもね、はい、そう本当に結構ね処分に困ってる人多いんですよ、こういうの、あお人形さん系、ね、そうお人形さん系とか、ね、でその捨てるのも難しいし、さっきみたいに誰か売るのもこう気が引けるっていうのがあるんで、そういうのがあったらぜひこうでちょっとお願いしますね、はい、むちゃくちゃ来るんちゃう、結構来ますね、でもただ見た目が怖いっていうだけで送ってきたりするんですよ、あそれはあかんわ、うん、そうなんですよ、そういうのじゃないな、そういうのじゃないんですよ、そういうことじゃない、なんかないと、なんかな、うん、じゃあそれね、ちょっとターザン連れて行って、ほんまにもよし、お願いします、行きましょう、よし、いやありがとうございます、いやすごい立派なね、すごいわ田中さん、ほんま田中さん、行くけど整理してさ、全部一回荷物整理してこれ、そうそう、ね、いっぱいじゃないけど買う場所が全然いかなくて、注文今日もゼロでしょ？ゼロやろ。